どうもデンです。いつもご視聴ありがとうございます。今回ご紹介するのはいつもとちょっと違うものなんですけれども、こちらになります。ワコーズのスーパーハードになります。こちらなんですけれども、未塗装樹脂用耐久コート材っていうものになりまして、でこちらの商品なんですけれども、車の SUV とか四駆の車両に多い未塗装のボディーパーツの部分にこれを塗ってあげると、綺麗に復活するっていうようなものになります。でこちらの商品に類似したものとかもたくさんあるんですけれども、あとは一時流行ったシリコン洗車とかもあるんですけど、あれとかだと結構2ヶ月ぐらいで落ちてしまうんですけれども、このワコーズのこのスーパーハードだとだいたい1年ぐらい持つっていうことなので、自分はこちらを今回施工してみました。で一応こちらの中身なんですけれども、一応このような形の、液剤のボトルが入ってまして、でも今使ってしまったんで減ってしまってるんですけれども、何個か入ってて取れるんですけど、この液剤をここにつけてなぞっていくっていうような形になります。今自分の車も約10年落ちの車なんで、これぐらいもう焦ってきてしまっているんですけれども、施工する前の形がこのような形になっていまして、今塗ったものがこちらの状態になります。施工した部分はすごい光沢が出て、そんないやらしくなんかキラキラしたような感じっていう感じではなくて、程よいツヤがあるような感じになります。でこちらの方もこんな感じで、全然塗った時と塗っていない時だと違いがすごい分かるぐらい綺麗にツヤが出ています。1週間ぐらい経つとだいぶ染み込んだ部分も硬化してくるので、長持ちするっていう作りみたいです。まあ、24時間確実に雨に濡れないようにしないといけないっていうところが多分ポイントで、まあ、1週間の間に雨がちょっと降ったりとかっていうのは大丈夫そう。 SUV の車だと多分樹脂の部分が多いので液剤結構使うんですけれども、自分の車で使ってもまだあと5分の1使ったかなぐらいの量なので、まだまだたくさん残ってる感じになります。でこの製品ちょっと値段が高いんですけれども、まあ何回か使えるっていうところを考えるとそこまで高くないのかもしれないです。けど本当に車の仕上がりが本当に良くて、全然損しなかったなっていうふうに思ってます。もう自分の車10年落ちたんですけれども、だいぶこれしたおかげで綺麗になって、だいぶリフレッシュできたなっていう風に思ってます。でキャンプとかやっぱり行く車とかだとどうしてもこの未塗装樹脂部分が多いので、こういう形でメンテナンスしてあげると、キャンプとかアウトドアとかの時でもなんか気持ちよく車で行くことができるのかなって思ってます。こんな感じで面白いこととかなんかためになることとかあったら動画にアップするので、グッドボタン、チャンネル登録してもらえると嬉しいです。また動画アップします。じゃあありがとうございます。